どの伝説をお聞きになりますかな。これはわしも好きな話。葵の集落の守り。禍々しい鬼の体はもう二度と動かない。クロードはつむじ風のごとく敵の魂を運び去った。この野郎のさらばだ。死んでもらうぞ。地獄に落ちろ。闇ガラス。己の死にすら気がつかない。禍々しい鬼の体はもう二度と動かない。地獄に落ちろ。死んでもらうぞ。敵の数はたちまち増えていった。闇ガラス。
っちだ。この敵は逃げも隠れもせぬようだ。迷いは一切なかった。闇ガラス。クロード、狙いを誤ったのか。さらばだ。死んでもらうぞ。クロードの陣所が少しずつ破られた。この世に別れを告げる。地獄に落ちろ。死んでもらうぞ。ひとまず終わりだ。クロードは彼方から静かに敵を葬った。クロードの敗北がまた一歩近づいた。
次々と敵をなぎ倒す。死んでもらうぞ。発射役所。敵の体から不意に命が消えた。地獄に落ちろ。クロードに狙われたが最後、敵に逃れる術はない。一息つけそうだ。の戦いはついにその大事を迎える。鬼の体は黄泉の国へと戻された。死んでもらう。地獄に落ちろ。クロード、狙いを誤たなかった。敵の気持ちを裂いた。さらばだ。鬼でさえ地獄に落ちろ。とっては敵でなかった。さらばだ。さながら死を運ぶ風だ。ロードの兵具が的を射抜く。地獄に落ちろ。クロードはその時間に敵の魂を運ぶ。さらばだ。真の像はゆっくりと動きを止めた。
着した。現れたが最後、敵に逃れる術はない。一歩また一歩とクロードに死の影が近づいている。逃さなかった。ひとところを狙った敵勢の攻めが功を奏した。刃であった。戦いが終わり、クロードは太刀を鞘に戻した。敵は次なる戦いに備えて陣を組んでいる。敵の急所を割いた。
これで終わりでないことにクロードは気づいていた。クロードは決して倒れぬと互いに誓い合った。敵の掩兵が向かっている。闇
クロードは狙いを誤った。敵勢はまるで恐れを知らぬかのように突き進む。 目にも止まらぬ一ところを狙った敵勢の攻めが功を奏し、地獄に落ちろ。死んでもらうぞ。フェンドワン、刃の錆となり果てた。死んでもらうぞ。さらばだ。不意に命が消えた。地獄に落ちろ。死んでもらう。鬼の命の灯火は静かに消えていた。新手が姿を現した。Yeah!
雑魚どものくせに。 近づくにつれ大地が大きく揺れる。 刃の錆となり始めた。
ことと競り合えるものなどいないのだ。戦いはまだ始まったばかりだ。一歩また一歩とクロードに死の影が近づいている。クロードついに鬼を退治し、少しずつ破られる。クロードは狙いを誤ったなかった。地獄に落ちろ。止める術はない。闇ガラス。鬼の体は黄泉の国へと戻され、全て倒した。クロードはさらなる戦いに備えた。
次々と敵をなぎ倒す。ザコどものくせに。精鋭を繰り出した。
この敵は退く気など微塵もないよ。守りが少しずつ崩れていく。クロードは狙いを誤らなかった。闇ガラス、死んでもらうぞ。さらばだ。地獄に落ちろ。なかった。迫る戦いにただ備えるのみだ。敵の足音が少しずつ近づいてくる。
とした仲間は刃の錆となり果てさらばだ。クロードは果敢に抗うも守りを破られた。真の像はゆっくりと動きを止め、闇ガラス地獄に落ちろ。静かな刃で闇ガラス死んでもらうぞ。地獄に落ちろ。イオンが頼みとしたら刃の錆となり果てた。ひとまず敵を倒した。だが次の戦いがすぐに始まる。さながら石を運ぶ風だ。死んでもらうぞ。地獄に落ちろ。Thank you.
敵はすべて切り捨てた。クロードはまっすぐ歩みを進める。次の敵を撃つために。ゆるりと伝承に耳を傾けてくだされ。